ピアノ番号は加藤海君でした。どうもありがとうございました。 続きまして、高等部3年生から一言メッセージを送らせていただきます。まずは幼稚部から通い続けた8人からです。山田夏実です。13年間辛いこともあるが楽しいこともあった。芸能人と会える貴重な機会があって楽しかった。クラス2013最高。 武田和真です。13年歩いてきた道、今日ゴールにたどり着いた。母の難聴の音や友達の笑い声のおかげで続ける夢を見つけ、この日まで来れた。サッカーと同じ、サル選手がいても新しく入ってくる仲間もいた。チーム双葉のベテランメンバーの一人に入って、ここにいるの。榎並康介です。僕は13年間この修行で頑張ってきました。 いろいろな困難もありましたが、下田先生という高い壁の乗り越えて、14年目も突入しようかと思っていましたが、ひと気がつくともう卒業でした。村上美恵です。毎年友達が帰国したり、補習校を去っていくのは悲しかったけれど、13年間ここに通い続けたことは私の自信となりました。副島由紀夫です。 姉と兄も幼稚園から高等部まで双葉に通いました。そして私は今日卒業を迎えることができました。みんな卒業できて嬉しいです。お母さん、お父さん、13年間励ましてくれてありがとうございました。クラブドリアクラです。友達がどんどん補習校を辞めていく中、僕も何度も辞めたいと思っていましたが、頑張って通い続けました。 13年共に過ごした仲間、絶対に忘れない。桐原ジェランです。幼稚部から在籍していたことですが、中学部卒業と共に一旦補習校をやめました。しかし両親に関係1級か補習校復帰を迫られ高等部3年から<笑>でも今では両親の後押しに感謝しています。奥田夏希です。 お店屋さんごっこにお餅つき、おもぎみで過ごした1年間が楽しすぎて、つい13年間も通ってしまいました。これも先生や仲間、両親のおかげです。小児科の大谷あかりです。普通は家でまったり過ごす土曜日に、毎週4時間、